レカキン TV レディゴー。ハロー YouTube、 どうもテカキンです。イエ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 イパフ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 イエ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 イ。そしてカメラマンの山本くんです。こんにちは、お願いします。お願いします。早速これを用意しました。それがこちら、ブッシュパンポンシコーン、マルチザーズチョコということで、今日はですね、韓国で大人気のマルチザーズチョコ、はい、こちらを、前髪決まって大丈夫です、一緒一緒、すいません、ちょっと髪の毛が決まってませんでした。 いつもと一緒っす。マルチザーズチョコ、こちらをですね、牛乳に浸して食べていきたいと思います。見たことあるこの動画は。結構前ですよね。そうそうそう、実際にやってた人のやつを見ると、あ、でも2週間前にやってる人もいたりとか。はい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 、はい、まだですね、本当にちょうど流行りのアンカーです。ちょうど流行り、はい、ちょうど終わったとこです。逆に言えばこの動画でまたこれ食べたいってなっちゃう可能性もあるから。あー、いいですね。そしたらまた流行りのアンカーやんなきゃいけない。もう終わりがない、流行りのアンカーに終わりはないんです。じゃあこちらをですね、はい、こちらの、はい、じゃじゃーん、このでかい容器に入れて早速やっていきたいと思います。一応ダイエット中なので低脂肪乳を入れていきたいと思います。じゃあ開けてみます。せーの。あ、違った違った、あ、オープンでとこうか。これを剥がそうとしてた、このバケツの、バケツのこの持ち手を俺ね、剥がそうとしてました、親指で。よし、わ、すごい、なんか高級なチョコの匂いする。すご、丸っこいですね。丸チョコ。なんか、丸っこいってお前それあれだろ、親戚のおじさんが孫褒める時のやり方だろ。丸いねーって、丸くて可愛い赤ちゃんだねーって。わ、すご、ガンツ玉みたいだよね。大量のガンツ玉みたいな。こんなあったらやだなー、ガンツ玉。いや、大量支柱がバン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 って出てきたり。でも、イクラみたいなもんじゃん。デブのイクラみたいな、デブ界にとってのイクラみたいなもんなんで。だいぶ大粒ですけどね。大粒だな、デブのイクラはな。ちょっと一個食べてみますか。いただきます。なんかクッキーだ。あ、ピントが全然甘、日本のチョコと違うわやっぱ。うん、じゃあこれを入れます。チンコ思い出すな。いや、僕も全く同じこと思いました、ね、大学時代とかね、パチンコにやっぱ行きますから、人は。オープン、剥がします。よいしょ、はい。わー、いいね、こんだけ出たら大したもんだよね。あ、ごめん、ちょ、今パチンコの話しちゃった。パチンコの話か。パチンコの話しちゃった。行ったことないです。嘘。はい、大学生の時とかさ、そういうの悪い遊びを覚えちゃったりとか、あ、しなかった？上手い人がすごい儲けられるっていうイメージあります、ね、あ、まあまあまあ、そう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 、結局ね、マイナスで終わっちゃうことが多いから、はい、やんない方がいいんだけど、まあ楽しさが、楽しいからやめられないって人も多いからね。あ、ちょっと割れちゃってるやつを。あ、なるほどなるほど。うん、もうつまみ食いしてんのかと思って。じゃあじゃあ、そんなことしてないです、ちゃんとしれっと上に向けて移してます。綺麗。それでは早速牛乳をかけたいと思います。じゃあこれサムネチャンスでもあるんで、ちょっと一度きりだからね、牛乳かけてるところがいいから、やっぱ一番。いきます。うわー、すげえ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 、牛乳足りないわ、もうちょっと足そう。はい、ということで、ちょっと牛乳が足りなくなったので、プラスで、あの、いつもプライベートで飲んでる牛乳を足したいと思います。低脂肪乳じゃないんかい。あ、いやいや、いや、なんかダイエット中だから低脂肪乳やってますみたいな言ってましたけど、プライベートそれじゃ全く意味ないじゃないですか。やめろってお前、それ今俺が身を削って牛乳入れるっつってんだぞお前。逆ですからね。それでお前秘密、お前やり方文春と一緒だぞお前。いやいやいや、文春法と一緒だわお前。こっちからしたら知らない牛乳が入ってたんで、冷蔵庫に。知らない牛乳入ってたんで、これ入れたいと思います。何も飲んでるやつでしょ。いや、ちょっとわかんない、なんで入ってたかわかんないんですけど。だとしたら事件ですけどね。知らないやつ入ってた。知らない牛乳ちょっと今から注ぎたいと思います。よいしょ。すごいじゃん。うわーすげえ。うわ、これも、はい、完全になくなりました。ちょ、レンゲでちょっと混ぜますね。うわー、こんな美味しそうな音してるわ。
ガランゲ、ガラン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 。ガランゲ。こういう、いや違う、ガランゲ、そのポケモンみたいな名前じゃないんだよ。こんなさ、すごいよ。どう？うわ、すごい。すごい量だよね。そうですね。飛び込みたいもん。デブがみんな飛び込みたくなるようなプールだわ、こんな。レンゲで食べようかな。デカキンさんっぽいですね。レンゲで食べたいと思います。チャーハン行くような感覚で。じゃあいただきます。最初はなんかね、コーンフレーク感覚なの。あ、普通のコーンフレークなんだって思ってたら、中のクッキーと牛乳混ざってからが、もう誰も勝てない。最強のコーンフレークになる。誰も勝てない。誰も勝てない。やばっ。うまっ。最高。これはやばいよ。あ、でもちょっと歯に挟まるかな。こんだけチョコ食べると歯ないじゃないですか。どんなツッコミなのよお前。歯ないじゃないですなんかなんてことないだろお前。おじいちゃんじゃないんだぞお前。歯はあった上でギザギザ歯だから俺は。獣みたいな歯してるからそこの隙間にこうバッて入っちゃうのよ。ぜひ食べてほしい。あ、いいですか。すごい。うわすごい。うん、うん、うん、混ざってからやばくない。2段階でくるよね。うん、うん、あ、おいしい。牛乳いいっすね、ほんとに。うん、だレンゲ正解。牛乳多くつまめるから。つまむって言わないですけど、牛乳の場合。うまっ。ちょっとさ、しょっぱみもあんのかな。塩分もちょっとある。うん、確かに。牛乳だけ？溶け出してる。ああ、なるほどなるほどなるほど。牛乳も美味しいっていう。溶け出してるから。確かにちょっと色がね。牛乳だけ飲むなってお前。ねえんだからもうお前。プライベート牛乳も入れたんだぞお前もう。美味しいな知ってんだって俺だって。ちょっと飲み物ないんで、うん、牛乳だけこれでいただいてます。お前、お茶飲んでいいから、うちの。うちの冷蔵庫ありったきのお茶飲んでいいから、お前、飲め。なんか牛乳って普段飲まないから、新鮮じゃないですか、すごい、うん。お茶で思い出したけど、はい、この前、一緒にさ、すごい大切な人の家にお土産も買っていきたいって言って、お茶屋さんにお茶買いに行ったじゃん。お茶屋さん行きましたね。あの時の出来事絶対忘れねえからな。いやいやいや、特に何も起こってない。すごい俺にとって大切な方に、の家に行くから、お茶を買ったわけよ。で、たくさんいろんなお茶のこと分かんないから、店員さんとさ、ばーって喋ってってさ、はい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 、で、その時も山本くんは全然手伝ってくれないわけ。いや、僕分かんないですけど、僕が店員さんに聞いときましょうかとか、いろいろ手伝ってくれればいいのに、何も手伝ってくれなくて、俺が店員さんとね、アクセクしながらね、こうやってやってる会話の中に、あ、もう全然ついてきてねえじゃん。話噛み合ってねえじゃん。そんな言い方じゃないですけど、まあヘラヘラしながら、そうヘラヘラしながらボソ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 一人ごと言ってさ、で最終的に会計も全部終わってさ、あーやっと終わったと思ってさ、で山本くんそういえばお茶好きなのって、俺山本くんにお茶を買ってあげようと思って、はいはいはい、お茶山本くんもお茶好きなのとか聞いたらさ、あ、僕の実家お茶屋さんなんでって言って、お前ふざけんねえよお前。手伝えよお前、お茶屋さんだったらお前、お茶の情報もあるだろお前、そんなんだったら。お茶畑でめっちゃ遊んでましたから。お茶畑で遊んでたんかお前。まあでもその会話のおかげで、うん、僕が入らなかったおかげでデカキンさんは、うん、お茶屋さんとイチャイチャできたじゃないですか。なんか抱き合ってませんでした。抱き合ってヒャーとか言ってなんか、いやいや、いやお前はもう何も分かってないわ。俺があまりにもいろんなお茶の質問もするし、たくさんのお茶の用品を買うから、テンパってたのよ。はいはいはい。梱包しなきゃいけないし、とかわーってやってて。だからずっとテンパってたから、最後帰りまでたくさん買ったからこう送ってくれたのよ。その時に、車の俺そういえばこっち側から乗るんだったと思って途中でこう引き返したわけ。はいはいはい、外でね、はい。引き返した時に、お茶屋さんはテンパってるから、前向いてなかったから、前向いてないでアクセクこうね、紙袋みたいに持ってたから、それでバーンってぶつかった、急に抱きしめ合ったみたいな感じだっただけ。そこだけをお前見てさ、イチャイチャ抱きしめ合ってたろみたいになってんだろお前。キャーとか言ってなんか、お茶屋さんもなんか。いや、そうそう、俺も、あーすいませんすいませんってお互いに言って、私ことすいませんぶつかっちゃって、つって。ぶつかったところを見てなくて、パッて見たら二人がなんか抱き合ってるみたいな感じだったんですよ。相手45だぞお前。
四十五、五十のお前。いやいやいや、お姉さんだろお前そんなの。年は関係ないからな。関係ないからなじゃないってお前もう。関係ないから。お茶屋さんってなんかね、いいイメージしかないのよ。綺麗な自然の中で、はいはいはい、あの笑顔でこう積んでるみたいなイメージがあるから、すごいいいイメージしかないんだけど、やっぱ過酷なのやっぱりあれは。過酷というかやっぱ雨の量とかで味が変わっちゃうんですよ。うん、僕全然わかんないですけど、今年はどうだろうこうだろうみたいな話はしてますよね。ワインみたいなんだ。あ、そうですね、確かに。リアルゴールドとか入れてみます。じゃあレンゲにこうちょっと作ってこう。あ、なるほどね。はいはいはい、レンゲにリアルゴールドね、軽くね。はい、ストップス、はいはい、入った。あ、いい、入りました。レンゲにリアルゴールド、はい、いきます。うまい可能性ありますから。あー決まるねうまい。これはこれでうまいわ。うまいですか。うん、え、さっぱりする。うまいんかい。このチョコは何の邪魔もしない。決まるな。いや、決まっちゃった。もうお腹いっぱいだな。あと山本くん、これいけるか全部。僕も食べてますからさっきから。いや、これいけるだろもう最後。いやいや、いけるわけないでしょ。さっきの量とほぼ変わってないですよ最初の量と。だいぶ食べたんだけどな。半分ぐらいは食べたんだけどね、2人でね。2箱ぐらいは食べたような気がする。食べたような気するけどね。命がけの秘技使うしかねえってことだな。いや、なんすか。もうやるしかねえわ。山本くん。なんすか。実は前にも一回だけ使ったことあるんだけど。いや、もう。今回は、もうマジで命がけで、やるしかねえなと思ってるから。何がすか、だから命がけって。どうにもならないやつでしょ、どうしよう。頼むぞ。すまんな。今までありがとな。え？くれ、くれ、くれラップ。くれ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 ラップ。いや、違う違う違う。夜に食べよう。夜に食べようじゃないですよ。もうだいぶ夜だし今。以上ですAD さんみたいな以上ですあります。以上です。また今回も神回となってしまいましたけど俺ら食べたの2箱だよねぐらいだったと思いますけど、あれ半分なんで。一箱ずつ食べれたと思います。超うまかったね。いや、めっちゃ美味しかったっす。せーの、ごちそうさまでした。